太古より日本海側の玄関口として重要な港だった福井県にある敦賀港は今年開港100周年を迎えます。この100年目の誕生日を祝うため、敦賀きらめき港博21を7月18日から8月16日に開催します。皆様のお越しを心からお待ちしています。コーヒーにスジャータ。スジャータが一時をお知らせします。スペシャルウィークもいよいよ残すのは今日明日ということですけどね、大騒ぎですね。ねっとり、大騒ぎ、ねっとり、お前はねっとり、僕は大騒ぎ。よくわかんない。誰か転んでる。あ、チーズが転んでる。ちょっとですね、気づかないかどうも。やる気満のスタッフはね、結構いつも通りなんですけれども、文化放送のね、広報のお姉さんとかがですね、もうね、浮き足立っちゃった。走る走る、急な出来事ね。急な出来事で、昨日までは別にもっと平穏に行くはずだったのが、昨日まではね、全部お断りしてたんですよね。それでは事情がよくわからない、お断りっていうのは。だからテレビ局の皆さんにも、スポーツ新聞の皆さんにもお断りしてたんですけれども、急遽お話しすることが決定して、おいでになって、別に僕らはあんまり関係ないんですけど、僕は直接に何の関係もないんですけど、今日ゲストにお見えになるあの方がですね、このヤルマン終わった後にですね、記者会見を、はい、しかもですね、このスタジオから、ガラス越しに見えるね、Jスタロビーってところで記者会見ですので、あ、映るわけだ、ここがワイドショー、映るでしょうね、きっとね。ワイドショーとか、スポーツ新聞なんかも、この文化放送一綺麗な空間と言われてる。どこが文化放送一綺麗な、これが明日見てください。文化放送一綺麗なんですから、ここはあんま大したことなかったら文化放送は汚いってことになってしまうんですよ。だって細川隆史さんが、でもね、マジにあれだよ、人生でなかなか綺麗にしてくれないんだもん。マジの話、文化放送でなんか取材受けると大体そこでしょ。ジェスタロビンが多いですね。日本テレビかなんかで取材受けるとさ、こう壁みたいなのがあってな、ボコボコのね、ボコボコの絵かなんかがアートしてるのがあったり、ピシャって感じで赤とか青とかがね、飛んでる、なんかアートがあるでしょ。で、お台場だったりなんかすると、日本放送だとなんかレンガっぽいような感じになってない？なんかね、スタジオかなんかで。え？日本放送？まあ潜りなんじゃないのか、お前。日本放送今は、今違うの？サウナのような木ですよ。あ、今ウッディになってるんだ。昔の有楽町の時のあのイメージが強烈だね。赤レンガなんですよね。なんかね、パッと見た瞬間どこかなったら少し分かってる。分かるんですけどね。業界の人間はね。で、文化放送はようやくロールカーテンを下げると、ちょっとこうカモメが飛んでるような模様になるんですけど、上げちゃうとね、あんまり個性がないんですよ。なるほどな。弱りましたですね。ということなんでしょ。久々ですね。久々。ゴーシフト、若野花シフトに続いて、そうね、朝霞シフト。だからスペシャルウィーク後宣伝みたいな感じですね。ほとんどね。パーって明日出ると、明日だけ一応、あ、こういう番組があるんだって知る人もいるわけですよ。そうですね。中にはね。そうか、ですな。でも、話題になれば、どんな形であれ、何でもね、もうありがたいですよ。ね、そうですよ。糸井重里さんにね、今朝ね、会ったんですよ。特大に出てましたもの。いたでしょ、はい、なんか、座ってたんだ、玄関のあたりに。糸井さんは、自分が初めて作った、CM のビデオがないそうですよ、手元に。それなんか唐突な話題なんだよ。それなんか重要なことなの、それ。欲しがってました。そういうことね。さあ、そういうことでね、もうとにかく残すとこ今日明日でございます。あれ、今日明日もまた5万円が当たります。スターにっこりキーワードクイズの出題からいきましょうかね。行かないんですか。いや、行くよ。行きますか。今日でもさ、これ勉強になっちゃったのがあってさ、幸せっていう文字はもともとはどういうところから来てるか知ってる。幸せって、幸せって漢字があるだろ。これ東京新聞のまた筆箋を見ちゃって感動しちゃったんだな、俺なんか。幸せという感じ。モグラ。なんでモグラなんだ。モグラは常に幸せなのか。いや、土の下をね、土の下に、あ、分かった。土の下にお金がある。はい、だからお前はね、みんなからバカだって言われるんだよ。本当に。マヌケ、アホとかね。でもほら、円って。そんないいんだよ。そういうことじゃないの。この文字は、元、ね、刑で手にはめられる手枷をかたどったものなんだって、この幸せっていう字は。だから刑を受ける。ああ、罰ですね。罰を受ける。はい。で、手にはめられる手枷をかたどったものと言われて、手枷をはめられる危険を危うく逃れて、ああ、よかったと。
そこから幸せの意味に。ずいぶん消極的な意味ですね。だからね、ミッドナイトエクスプレスって映画昔のを見るとね、そんな感じなんですよ。なんだスターにっこりキーワードクイズです、うん、テカセから来てるんだよ。あ、よかった。やる気満々スターにっこりまあ、吉田照美のやる気満々をお聞きの皆さん、狭間寛平です。いやどうもどうも、こんにちは。ちょっとお聞きしましたが、V30 を狙ってるそうですね。いや、多分大丈夫でしょう。とりあえずですね、まあ、私が出た時が一番、視聴率が、超視聴率っていうんですか、あれが良かったんじゃないかなと思うんですが、さて、ここでですね、クイズです。私のある、ギャグの中で、自分が一番気に入ってるギャグは、さて、何でしょう？スータロカ。さて、何をスータロカでしょう？スータロカ。さて、何をスータロカでしょう？答えは2時間後。待っててね。これはね、記憶には、父スータローかーっていうのも、いやいや、あるけど、そうじゃないでしょ。あれ、脳みそスータローかじゃないの？怖いですね。お前の脳みそスータローかーみたいな。これは意外と俺も。どこからストロー入れるんですか、脳みその場合は。耳の穴からに決まってんじゃん、大体。当たり前だよ。3時の時報明けに、キーワードになるクイズの答えとプレゼントを詳しくご紹介します。はいはい、今日明日を残すのみになりました、うん、スペシャルウィークなんですが、今回勝てば V30 昼の王者を続けることができます。ビクトリーパーティーパイパン天国寝方でロン、パイの柄に関係なく毎日5万円、人弁の美味しいお惣菜も当たっています、うん、やっぱり危ないテルミの小部屋、今日はこの後すぐ、今ね、お化粧中なんですよ。なんか激化粧されてるらしい。激しくメイク中なんですよ。激化粧で、ね、今ね、すごいですよ。赤谷剛さんがご登場です。はい、大鳥の明日は、うん、テレミさんの大親友。大親友じゃないって言うんだよ。怒るだろう、じゃあこの方が。テレミさんの同期。同期でもないでしょう、だって、ジャンルが違うし。じゃあ、細川たかしさんの登場です。なんで午後2時の興味津々。ちょっとね、言い方が。今流行のガーデニング、実は江戸時代にも大変なガーデニングブームがあったとさ。それ庭師さんの話じゃないの？というお話を伺います。それ庭師さんの話じゃないの？お助けマン、テルミさんの永遠の憧れ、うん、夢でやってしまったといえばですね、うん、マリリン・モンローとね、サスキ・ミドリさん両方ともなんだよ。もうこれはすごかったね。サスキ・ミドリさんはね、1回の夢で OK だったんだけど、マリリン・モンローは執念でね、途中で目が覚めちゃったんだ。続きを見せろ。ああ、続き見たいと思って、そのまま見たらできたっていうね。俺、ほんとこれはすごかったね。今日は、沼尾ひろこさんの、虜にならないように、テルミさんも、それからリスナーの中の男性陣。大丈夫、大丈夫。ね、お気をつけになってくださいね。沼尾は虜にはならないと思う。今日の沼尾さんは、何？怖くてきです。怖くてき、はい、虫が3つ揃ってんだろ。虫3つ、やだな、怖くてきです。虫が3つで惑わしちゃうってやつだろ。まだまだ宣伝活動に励んでください、うん、よろしくお願いいたします、はいはい、さあそれでは今日もお届けしましょう。文化放送は今大騒ぎ吉田テレミのやる気満々吉田テレミのやる気満々。さて、電話のテーマをですね、よく手を抜く女がご紹介しましょう。意味がよくわからないまんま、うん、あの言葉を使っていました。なるほどね。意味がよくわかんないまんま使っていた言葉があったら、うん、ぜひご連絡ください、はい、例えば、うん、リベンジというのは、あ、じゃない、一郎が少しリベンジしちゃった感じだったね、昨日松坂に対してはね。 あれ3打数1安打でしょ。1安打です ね、 単位したよね。リベンジというのは、てっきりパリーグに入った新外国人選手だと思って。新外国人選手ですか、はい、なんだよお前、新外国人選手の名前だと思ってしまいました。バッターリベンジなんてことはいそうな感じですよね。なんかいい仕事しそうな感じ、ね、で友人にですね、
リベンジもそろそろ日本の生活に慣れてきたかななんて言ってしまって、うん、いやリベンジはようやく慣れてきたんじゃないのもう松坂が使ってくれたおかげで、はい、みんなのリベンジについて理解したんだから慣れてきたよリベンジ。前居心地悪かったしほとんどじゃ知らなかったんだから。この例題は、うん、例えば何ディスクロージャーというのは、うん、アメリカの銀行のことだと思っていました。なるほどね。日本の銀行は心配なので、うん、ディスクロージャー銀行に預けようかななんて思って、うん、104で番号を調べて、うん、番号を調べてもらい、ね、NTT の方に勘違いを指摘されました、うん、あじゃあこれディスクロージャーってどういうふうに使うのが正しいんですか、うん、情報開示こなれてないねなんかね丸覚え。この日本人がさ情報開示っていう言葉自体に訳してるのがさそうですよね。すごくなんか緊張感があるね。尺子定規もうちょっとこなれてない感じがする。もう一個子さんに頼みたいね。もう一個いいですか例題。先日娘がゲーセンに行ってきたんだと言ったら夫が、うん、お前はそこまで落ちたのか、うん、と泣いてしまいました。訳を聞いたら、うん、ゲーセンというのは赤線青線に変わる新しい売春地帯の名称だと夫は思っていたんだそうです、うん、あ新しい売春地帯っていうのもなんかこなれてないねこれ売春地帯ってことないよだから情報開示と確かねキリキリ緊張してたな今例題考えてる意味がよくわかんないまんま、うん、あの言葉を使っていました、はいはい、電話番号は東京03-3359-1134、うん、3359-1134ファックスの番号は5269-1138、うん、放送で採用になった方にはヤルマングッズを一つお送りします。はいということで、電話とファックスどんどんとお寄せになっていただきたいと思います。曲はかかりませんけどね。お前一番こう外来語でさ緊張してなかなか使えなかった言葉ってある？俺はね正直言うとねアイデンティティはね質問しといて、うん、すぐ自分の方に話を持ってくのはどういう手法なんですか？ いつもはちゃんと聞いてんだよいつもはちゃんと聞いてんだけど今日は言っとかないといけないなと思って。アイデンティティね抵抗ありましたよね。で抵抗じゃなくても、もっと前に私あのブランドの名前にすごく弱くてあのクレイジーのことをずっとクレイジーと思ったんですよ、うん、えクレイジークレイジ ーそれであのアナウンサー仲間で話した時に、うんうん、私あのクレイジーのねスカートが欲しくてとか言ってなるほどね、お前スイスかなんか行くときに あのチューリヒのことズーリヒってこのズーリヒに行きたい。私ズーリヒ経由でミラノに入るのってズーリヒに行かないといけないんですよテルミさん。私一度ねズーリヒにそれはチューリヒだろうと俺が教えてあげたのね。ネットで始まるんですもん。はいはい CM あ、すいません。そちらのホテルの行き方を教えてください。はい。まず駅を出ましたら大通りを歩き、3番目の信号を右に曲がって10メートルほど行くと角にタバコ。メトロポリタンホテルズは駅のすぐそば。こんな面倒はおかけしません。レールトゥーホテル、メトロポリタンホテルズ。JR 東日本。乗り送りましょう。鈴木杏樹です。お世話になったあの方に夏の爽やかありがとう。贈り物は大森屋の森。今宮城の笹錦買うとうまい牛肉が1万円分も当たるよ。笹錦で当ててけらいん。美味しい仙台牛をはじめ手巻き寿司セットやお米券も当たる宮城米笹錦ホクホクキャンペーン実施中。詳しくはお近くの宮城米笹錦水晶店へ。丹原高原の夏はラベンダーの夏。丹原ラベンダーパーク。関東最大5万株のラベンダーが爽やかな風を運びます。関越沼田インターから30分。丹原ラベンダーパーク。藤原紀香です。どう？このスタイル。いいでしょ？こんな車。ちょっとなかった広々ボクシータイプ。新発明だ。楽しいセクシーボクシーワゴン三菱 T ボックス出た。 T で遊ぼう。お求めはあなたの街のあなたの東埼玉三菱自動車へどうぞ。吉田テルミのやる気満々文化放送。当該一旦の味とはのは松代の味聞いて納得やる気大学。強烈P
ピンの枠永製薬、トータルリフォームの中山グループがお送りします。京レオピンでおなじみの枠永製薬は現代科学の粋を駆使し、生薬を生かした医薬品作りに日夜努力を重ねております。すべての人に健康で幸せな毎日を送っていただきたい、これが枠永製薬の願いです。環境に優しい新外装材、外壁リフォームに21世紀夢のシステム、ついに完成。塗装業界初の新素材、中山 FRP ハイブリッドシステムでひび割れ雨水シャットアウト、セルフクリーニング機能で美しく。今すぐ 0120-875820、 トータルリフォームの中山グループへ。ねえ彩子、吉田先生って本当に物知りだと思わない？すごいよね。でも専門分野ってないのかしら。とにかく広く浅くだもんね。うん、今日はどんなこと教えてくれるのかな、楽しみだよね。ということで、本日も講義を始めたいと思います。私が、やる気大学のまんまん教授、吉田テレビであります。皆さん、こんにちは、うん。やる気大学のまんまん生徒。何？注目を集めるのが大好きだ。うん、なるほど。大畑ふくろちゃんです。もうこんだけやる気大学が注目が集まるっていうのは、あの、懐かしい大学紛争以来だね。どこが。つうことでね、今日も早速講義に先生入るから、ね、今日は何について教えてくれんのかな。今日はね、天気予報を出す仕組みについてね、まあ毎日毎日この番組でも天気予報ね入れていただいてるけど、まあ、天気予報を出す仕組みについてね講義を垂れちゃうかなと、こういうことだな。予報が出るまで、うん、どんな段取りを踏むかってことかな。そうそう、そういうことだよ。まず第一にね言っておきたいのは、現在のその天気の状態を把握することから、これ当たり前のことだけど始まるわけだよ。あれで分かりきってることじゃない。そうだよ、分かりきってる。世界中の今の天気が分かんないとダメだもんね、うん、そうそう、まあ、世界を抑えとかなくちゃね、うん、でそのために今大きく分けて4つのデータが必要なんだよ。あ、4つ、あ、データ4つ必要、うん、1つはね高層気象台からのデータ。あー、ね、あれで、なんで高層気象台って何かな。これがね、何かなって言われるとね困っちゃうんだよ。白身の身って言いたくなっちゃうけど、地上から30キロくらいまでの高さの天気を調べるね風船なんだな。風船、うん、で日本ではね18箇所、世界ではねこれはすごいよ900箇所でね、毎日も朝と夜同じ時間に上げてこの風船をだよ、うん、天気調べるんだから、うん、知らなかったんだこれ。あ、風船上げてお天気のデータを集めるんだ、うん、あ、そうそう。で2つ目いっちゃうよ。2つ目はね気象台や測候所からのデータだな。あ、あ、日本ではどのくらいの数があるのかな。あ、162箇所あんだよ、うん、でさらに海上にはね、海の上にはその気象観測船っていうのはね6隻、はあ、で部位が4つあるってことらしいな。あ、ほいでもって雲の動きとかをよく見るんだよね、うん、そうそう、ね、で気象全般の観測ってことだなこれは、要するにね、うん、で雲の動きを監視するのはね主にレーダーで、はあ、ね、で有名な富士山レーダーなんてあるけど、あれをはじめとしてね全国19箇所の気象台測候所がこれ、あ、ここにあるということなんだ。 あとは何のデータかな。よく耳にするアメダスっていうのはね、アメダス、うん、ね、アメダスと気象衛星ひまわりからのデータだよこれ、うん、ね、わかる。アメダスは全国ね1300箇所にある自動気象観測システムのことなんだけどね、うん、でこのうちね840箇所は降水量、ね、雨の降る量だろ、はあ、風向き、風速、気温、日照時間という要素をまあ観測してだね、うん、残りはね降水量のみっていうことだな。ふーん、うん、あ、気象衛星のひまわりは雲の動きを見るんだよね。そう、東経140度の赤道上空、はあ、およそ3万6000キロに位置するね静止気象衛星だよ、はあ、ね、そしたら止まったままひまわりは動かないんだ。いやいや、だから地球の自転と同じスピードで動いてるわけだよな、はあ、だからこそ同じ位置にいることができるわけだから。あ、あ、そうか、当たり前じゃん。動かないと静止していられないってことか。名前がややこしいんだけどね、静止衛星なんて言うんだけど、これ、うん、そういうことになるんだよね。で今まで言った以上大きく分けてその4つのデータをね気象庁のコンピューターに入れるわけだな。入れちゃうよ。コンピューターが予報出すの、うん、そしたら、いやいやいや、このコンピューターの仕事はだね、うん、
これらのデータから地球と170万個箇所にね、まあ、細かく区切って、それぞれの場所にある空気がどんな風に別の場所に動いていくのか、ね、から温度、湿度、気圧などがどう変わっていくのかということをね、まあ、計算することなんで、でこの計算にね、すごいよ、1時間半もやっぱかかるそうだな。コンピューターでも。ああ、コンピューターで1時間半かかる、大変なもんだよ。ほしたら計算してる間にまたお天気どんどん変わるじゃない。もちろんもちろん。だからそのコンピューターの計算した予想と実際の変わり方を見比べて、最後はまあ予報官が天気図を作るわけだよ。予報が出るまでって大変だね。まあ、たまに外れちゃうけどね。まあ、逆に言うとね、どころかよく外れるよね。まあ、気象庁のこととかね、気象協会の方とかお世話になってんだから。本当だもん。当たりだ当たり、うん。で、逆に言うとね、これだけやっても外れることがあるわけだから、いかに難しいかってことにももちろんだからなるわけだよ、ね。うん、あ、でも雨が降るって言われてて晴れるのはいいけど、うん、晴れるって言われてて、うん、雨に会うと腹が立つよね。そうそう、梅雨時なんかはっきり当ててほしいんで、一番ね、うん、あの本当に四季でもさ、メリハリのある時は素人でも当てられるから、次はね、晴れだとか雨だとかな、ね、ということでね、時間が来ちゃったんで、この辺で締めの方に行っちゃってくれちゃってる。あ、あ、先生先生、何か今日焦ってないかな。時間は焦ってんの、ちょっとね、次のこと考えてるいいかな、うん、そうよ。あおばた、今日もバタバタ一つお利口になっちゃったものね。君自身はあの天気で言えばあのいろいろあるけどさ、雨とかいろいろあるけど、君は何なの、自分を表現すると。 お天気屋さん。分かんないわ。強レオピンでおなじみの枠長製薬は、現代科学の粋を駆使し、生薬を生かした医薬品作りに日夜努力を重ねております。全ての人に健康で幸せな毎日を送っていただきたい、これが枠長製薬の願いです。住まいのリフォーム、新築、増改築をお考えのあなたへ、中山グループにお任せください。より快適な住まい作りをお手伝い、アフターメンテナンスも充実。住まいのリフォームならお問い合わせは0120-875-820。トータルリフォームの中山グループへ。やる気大学、強レオピンの枠長製薬、トータルリフォームの中山グループがお送りしました。5万円の当選番号を決めておきましょう。はいはいはい、うん、今日はテレミさんに、まあ、木曜日、火曜、木曜、はい、私担当でございますね。ポッと引いてくださいね。まあ、5万円でございますから、毎日、はい、明日までね、はい、まずはピンズの7でございます。下3桁電話番号決めます。続いてピンズの5でございますね。ピンズで揃えちゃったな、ね、最後はピンズの 4揃えちゃったな、754ということで5万円でございますね。下3桁が754番の電話番号をお持ちの方、うん、お一人に5万円、はい、5人の方にヤルマングッズと日本の味伝え伝えて300年の人弁から冷凍和惣菜、和食クラブ7品目の詰め合わせを差し上げます。ボロボロね。合言葉は何にしますか。合言葉はね、まっぴらごめんなさい、浅香三代でござんすと。あ、このようにね、あの仁義を切る時の姿勢でね。そうそうそう、正しくね、言って東京03-3359-1134です。よしな、ダメだよチーフ、今そこにキーワード書くのに、まっぴらごめんなさい、浅香光代でゲスって書くの、それじゃあ決まらないだろう、それゴダンスなんだから、また旅物なんだ。やっぱり危ない、テルミの小部屋、トヨタ東京カローラ、 OSK ブランドの健康茶、清酒日本盛り、 A ショップ竹藤がお送りします。祭りだ祭りだ、お祭りだ、トヨタ東京カローラの夏祭りだ。試乗ができる新型スパシオ、お買い得仕様の特別カローラ、お祭り企画のサービスメッセ、週末だけの来場チャンス、こいつ雨が離せないぜ。トヨタ東京カローラ大カローラ祭、トヨタ東京カローラ。おいしい。あなたは麦茶何で選びますか。 OSK の麦茶自然の実りは、オーガニック食品保証団体 OCIA が認定した有機無農薬農場の大麦だけを使っています。美味しさに安心をプラス、選ぶなら OSK の麦茶自然の実り、健康茶の総合メーカー OSK から。冷やして飲むなら日本盛り、キュキュッとうまいぜ、爽やかだ、晴れの日、雨の日、曇りの日、どんな時でも飲めばすっきり、好評好評発売中、日本盛りの冷酒シリーズ。日本
本盛りは冷やして良いお酒。運転手さん、国道沿いの竹藤まで。ああ、縁なんとか。縁結び自動契約機の。縁結び、いい名前だね。ご縁は大事だもんね。ご縁を笑う者はご縁に泣くっていうもんね。それを言うなら1円でしょ。あら、竹藤の縁結び。お問い合わせは 0120-222-03、 2が4つに03まで。ご利用は計画的に。さて、そういうわけで今文化放送は大騒ぎでございます。その張本人でございますね。注目のコーナーですよね。今日はですね、このコーナーに生出演という約束をしていただいたがためにですね、オーストラリアロケをちょっと中断されて、放送が終わればまた飛行機でオーストラリアにとんぼ帰りという。そうですよ、浅川一夫さんでございます。ありがとうございます。すいませんね。いや、でも私ね、やっぱ惚れた男と会うんだったら別にとんぼ帰りしたってどってさよでございますから。俺のことですか？そうですよ。あらら、でも大沢ゆりさんじゃなかった。もう縁切ったの。あの男5年も続いたんだからね。浅川さん、惚れた男はあそこにいるほらね、佐藤さんっていうラジオショッピングの、ラジオショッピングの、ね、社長、宝石扱ってる、気に入ってるから来たんですよ。惚れた男なんですか？やっぱり好みたい。でも好んでも向こうが嫌だって言うんだから。何を言ってるんですか。今日はまたね、このね、緑の字にね、これ黄色いね、これエルメスですかね。エルメス、いや違いますよ。あ、違います。また胸の割れ目をさりげなくするのに誇張されると。やだね、本当に。襟にね、ひまわりのね、ブローチが可愛いんですよ。私ほら巨人だから、ほら長嶋さんを。あ、そうか、ひまわりか。ひまわりよ、キラキラ光ってますよ。決めますね。そうよ、負けしまったけどね。いや大丈夫、大丈夫ですよね。最近あるんだもの。そうですよね。月見草に負けてやらないですよ。当たり前よ、当たり前よ。見え切ってます。さて、浅川さんに突撃クエスチョンのコーナーでちょっとね、安木場にまた質問ぶつけますけど、パスなしでお答えになってください。はい、それじゃあスタートさせていただきます。浅川さんの世の中で、最も苦手とすること、ものといったら、どんなこと、どんなものでしょうか。ことでもものでもいいですけどね。ことだね。やっぱり嫌なやつよ、一番。ちょっと方向性がまた決まってきちゃう。いや、こと、嫌なやつってのは、どういうのが嫌なやつなんですか。常識知らないやつのことを言います。わかりました。非常識なやつ。非常識なやつ。そうですね、嫌ですね。はい。続いてです。それでは、ご自分の欠点はどんなところだと自覚なさってらっしゃるんですか。欠点なし。いや、そんなこと、パッとね、言いたいこと言っちゃうから、後でね。しまった、なんか女らしくすればよかったなって。でも私が女らしくしたら気持ち悪いと思わない？いや、確かもう性格がもうみんな分かってるから。やっぱりどういう意味よ。いやいや、だから竹終わったような性格だっていうそういうことですよ。ほらフォローが上手だろ。でも女らしくする瞬間も終わりになるんですよね。そうかしら。二人きりの時とか。でもちょっと前に見た昔の浅香さんが横たわってる、あれ週刊文春だったかな。横たわってるってことは、いやいや、綺麗な、なんか父をちょっとこう隠してるような感じ。ね、いいですか。宮沢りえさんは19歳で抜いたわけ。私は16で抜いたの。あれ16なんだ。そうですよ。おばせってそうじゃない。やらざるを得なくてやったのよ。いいよな、私ね。あの時はだったってのはいけないんですけど、あの時も良かったし、今も先進みなさい。いやいや、先進みます。それでは最後の質問にさせていただきます。浅香みぞさんの宝物といったら今何をあげていただけるでしょうか。私は今宝った猫ですね。猫ですか。猫。猿もいる。いや、猿もさ、だ動物が好きなのよ。動物好きなの。そうですそうです。そうなんだ。やっぱ福猫がいいわけですね。今ね、1200万もさ給付したから。ああ、そうですか。だからまたね、今度ニャンニャンって、いいことがあるわってニャンニャンってそれを出すことな。この利益はまた全部寄付しようと。いいことがあるわ、ニャンニャンって何なんですか。いや、テープじゃないの、お人形。あ、人形でんの。え、じゃあ、あの子の要するにモデルにした、そうそう、猫人形が。そう、私の顔とタロを抱いてるのと。猫ちゃんの。そうだ、利益は全部寄付しちゃうという。そうですか。さて、オーストラリアでのお話はこの後伺おうということなんですけど、まあとにかくやっぱね、そもそもは、まあさっき大沢ゆりさんの名前も出ましたけど、ゆりさんの番組を最後にお辞めになるんで、3月31日、なんかボーンと毒ガスというかですね、浅川さんの激しいコメントが、その前に、やる気満々のやるまんどころ
会館の中継の時にお話になりましたよね。そうそう、あの時もね、あれだからそれよりか、だから去年の11月にも同じことをね、うん、言ったんだ ね、 んですよね。どうしてこの番組は注目を集めないんでしょう。だから要するに流れ的に、うんうん、要するに世の中の流れがちょうどタイミングはそこでカチッとうまくなんか合っちゃったんですね。そうですね、うん、大騒ぎで、いやーこんなになると思いませんでしたよ ね。でも今はまたずっとやってますけど、はい、まあ、いわゆる世の中的には殺人騒動なんて言ってますけど、ミッチーの立場からですね、はい、今のあの殺人騒動のこう流れっていうか推移っていうか、こうそれはどういうふうにご覧になってますか。だから、うん、私はあれで言うだけ、まあ言ったから、うん、それでもうさよならだったの、ね、私で終結宣言もしたし、うんしうん、だからもう本当にあの時しみじみとね、うん、まあ、なんかもう小渕総理の気持ちが分かったわ、うん、小渕総理の気持ちが分かりましたということは、うん、ほら報道関係が来てますでしょ、うん、上げ足取られちゃう、それじゃなくても場が言うんじゃねえよなんて言ってたらさ、うん、最初の時はそう言っちゃったから、うん、で後になったらまた具合悪いと思って、うん、今度は場が言うんじゃない、場が言っちゃいけませんよ、なんで言葉がキャラクターが変わっちゃいましたね。そうですよ、それ でもやっぱり上げ足は取られないようにちょっと慎重になっちゃったわけだ。そうですね、それでも、ね、上げ足取られちゃうんですよ。やっぱり私だったら人間って人生においてね、ミスのない人間はないんですよ。そんなんとミスがなかったらおかしくない。それはそうだよね、ミスがあるからいいんですよ、失敗があって、ね、それでなんかほらちょっと失敗したことを言っちゃったらさ、言われちゃった浅香さんすぐあれだったね、吉田照美のねあれでね、また言っちゃったねなんて言われたけど、そういう意味じゃないんだから、人間というのはその時の弾みなの、弾みだからね、それはもうしょうがない。でもね、今回もまた大騒動になっちゃったよ。そうですね、いやだから全く私は今回は手を引こうと思ったんですけども、うんうん、本当はだから別に記者会見もやるつもりは最初はなかったんですよね。もちろん記者会見なんてとんでもない、うん、ただね、うん、最初から言いますと、うん、私の医者ですけど、うん、お弟子さんなんだ、踊りの、ほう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 、私朝霞流の家元してますから、まあその先生のところへ、うん、たまさか、うん、あのサッチをね紹介したというんじゃなしにね、うん、要はちょうどあの人が本を出したわけだ、なんか男を見分けとかなんか、その時一緒に行ってって、うん、私がちょうど水曜日ならば一緒に行ってあげるよって言って、うん、で紹介して連れて行った、その時に先生に悪いけど、うん、まあ、最初の時はね、うん、まあいいじゃない先生サービスでやってるって言って、うん、あ、なるほど、まあそ後から払わないとは思いませんよ。あ、ま、ずっと払わなかったわけですよ。あ、僕それの事情わかんないけど、うん、最初だけじゃなくて、うん、あとずっと払わないで、うん、そしたらね、要はほらあの人結構綺麗に見えるようになったじゃないの、結構 あのね、あのこうシワとかが少し伸びて、いや伸びとったって、ね、それあんたやっぱり注射したりやってるから、いろいろやってるわ、うん、で私は払ってると思ったら払ってないわけですよ、うん、まあ、そうなんだ、うん、それでまあ私は先生に聞いたから、うん、先生お願い、私ねそういうこと嫌だから、うん、で先生あの人はやっぱりね、うん、これのことしっかりしてるから、お金ダメですよって言ったの、うんうん、ちゃんとしなさいよって、私がタッチするとね、なんだお魚よって言われちゃうから、嫌だから、あなたの方でしたら、今度は結果、私に内緒でまた来たわけですよ、この今月の11日に。でもしもお金を払わなかったらば、18日までに払わなかったら、あなたテレビでも何でも出て、もらわなかったっていいなって言ったらしいの。うん、そういったもんだから、じゃあそれで本当にいいのかと思って、私がまあね、それで、梨本さんと校内出たわけだ、うん、あー、うん、ね、スーパーマニーですね、そうそう、それで、うん、まあ、言ったわけで、うん、いいって言ったの、うん、そしたら昨日ですよ、昨日、うん、ホットな話題だ、うん、昨日、だから昨日、うん、昨日だもんね、うん、あの出てきて、うん、昨日、おと、なんだ、おととい、おととい、おととい出て、おととい夕方怒鳴り込んだんですよね、そう、怒鳴り込んできたんですよ、怒鳴り込んだの、うん、そう、そしたらね、うん、私はちょっと、いや帰ってきたでしょ、うん、あのオーストラリアから、はいはい、心配だから電話したの、うん、その時にもうすでにサッチがいたらしいのよ、いたんですよ、だから私に言うとこんななっちゃうと思って言わなかったの、うんうんうん、それで結果乗り込んできたわけです、うん、すごいね、よくもテレビでそんなこと言ったなって、うんうん、パンって先生の手を叩いたんだって、ほらまただけどね、うん、すぐ手が出るね、またうん、ポンと叩いたら、やっぱ男だから反応して、ポッと叩いたんだって、向こうが叩かれたから、そうしたら向こうのがすかしが早くて、うっつったから、先生もうダメだ、すかされちゃって叩けなかったとか、こういうことすごいですね、うん、それで結果ね、よくもやったなってわけで、あんたがね、言ってもいいっつったじゃありませんかって言ったら、看護師さんが18日って言ったじゃありません、ちゃんと書いてある、なんと言った覚えないって、また例の口調で言ったらしいんですよ、言わないで、うん、それでまあ、じゃあ結果20万を、まあ、払うことになったんですね、うん、そこだけ、こんな揉めちゃうのね、それで20万払って、うん、そしたらこっちの受け取り、あの受付で21万あったら、うん、なんで1万円消費税だったら、何も必要ないって言ったら、
しかもあんた代議士にまでなろうって人が、そうだな、国民の気分。でも最初、まあ、浅香さんの紹介で言ったら、そうです、まあ、普通最初からやっぱお金は払おうとする姿勢は誰でもあるよね。ありますよ。そうしたらばね、どうです、呆れ返っちゃうじゃないの。第一ね、私が来てやっただけで宣伝だろうってんだよ。本当にそう言ってんだ。そいで私はその先生っていうのは前にね、やっぱりちょっとあのシャレならいいけどね、3年前にちょっとねあの暴漢にやられちゃって、いまだに解決がついてないのよ、誰が犯人か。だからね、脅かされちゃうとね、女ってのは怖いと思ってね、ビビってんのよ。あれ、そんなことあったんですか。あったの。それで歯7本も洗いちゃった。あららら。で手を押さえてここやられちゃってさ、大変だったのよ。すごい大怪我したのよ。そういうだからね、でまあその腱膜がすごいあのだったらしいんですよ、サッチの。そしたら今度はまあ20万払った、帰りかかったら、今日は金払ったん言うよって、もう一遍シワのとこ入れろっつって、シワでもう一遍入れさせない。俺それがよくわからないんだけど。だからね、お金もらったのか。そんなに言いたげたかになんなくたっていいじゃないですかね。そうですよ。でコラーゲン入れてあげたんですか。またそれでそんなことで揉めてんのに、またやってもらうんだ。そうだね。これは不思議だね。もうそこまで怒ったりとかなんかしてんだったら他行くとかね。そうです。私だったらね。普通の考え方はね。ね、私は随分宣伝してやったと、まあそうじゃなくてさ。なんだ高田が80万やね、90万の金ってピーってやってね、ポーンって叩いて、じゃあ私は他のところでやってもらえばよ、ポーンって行くのが、そんならいい格好だ。ポーンと怒っといて、またやれよ。そうですよ、そういうですよ。ねえ、それで朝霞に行ったら承知しねえぞって、そりゃないよ。それでね、いいか、そっちのことも言って。朝霞さんに言ったら承知しないぞとまで言ったんですか。それでね、あのそっちのことだって何だって分かって、何だってだから言ったの、先生にお金もらわないでね、そんなに言われる必要があるのかって。だから私がしょうがなくて防波堤になったわけよ。だから私は何もね、浅香さん変装して先生になりすまして待ってねえじゃん。思いっきり思いっきり待って、手ぐすね聞いて、どこがいてんだって、そうそう、注射してやるんじゃねえかってやって冗談じゃない。意外とあの脅かされると弱いかもしれないですよ。いつも脅かしてるばっかりだから、ダメなの。打たれ弱いかもしれないですね。全然弱い先生、攻撃の人なんだね。だからね、だからね、知ってるんですよ向こうも。そうかそうか。だから私言ったら情けない。まだ ING なんですね、進行形でずっと話は続いてるんだ。そうですよ。だからね、私はもう身を敷いたのにさ、結果弟子でしょ、弟子がやられちゃって、やっぱ火の粉がかかってくると責任は確かに。それになっちゃったのよ。でも紹介した手前、それはそうだよね、最初の、ね、きっかけっていうかいきさつがあるから、だから先生がね、育児なしだから普通だったら何言ってんだ、注射だったらお金出しなさいって、そうだよ、ね、言えばいいのに。当たり前のことだもん。だってまた向こうもやれって思う、やれってやる方もどっちもどっちだよ。少し先生気弱くて、向こうは思いっきり気強いから。そうですよ。でもトラブルの中で注射針刺してもらうの怖くないですか。だから相手がいい感じを持ってないんだから、ビビってね、本当は違うことやっちゃうかもしれないじゃないですか。でね、でもね、さっきはビビってたらしいの、あたり見回して報道は来てねえかっつってね、覗いてたって、誰も来てないって言ってた。だから私が来ればね、上等だったんだ、やってやったんだよ。でもその時の様子隠し撮りすぎゃいいのにね、そういうの。だからさ、言ってくれればよかった。今度テープ回した方がいいですよ、絶対に。ね、ちゃんと証拠のあの言動は残るんだから。証拠のこれこれっつって、そうそう、桜吹雪出して。そうねえ、遠山金さんになっちゃう。そうそうなっちゃって、やんなっちゃった、でもまだじゃあそうするとこれまだ続くんですね、先生とのことだってね、もちろんね。だから先生にね、一切出るなって言っといたの。あ、これ以上ね、いや先生はほら、打たれ弱いから、なんか報道の人が来るとねドキドキしちゃってさ、ドキドキ。だからダメだと。あんたは医者では素晴らしいけど、あんたタレントじゃないんだから、ないからね。やっぱり浅香光代の弟子なんだから、医者でも引っ込んでなさいって言った。分かりましたよってね、お電話かかってね、いろいろの局が先生出てくださいって、なんかあそこに待ってて悪いからお茶出して腰掛けた、そんなことは余計なことだって言ったんだよ。なんで？でも本当に浅川さんが発端で、その後いろんな人も登場しちゃってね、渡辺恵美さんなんかももう漏れてエキサイトしちゃったりしてね、大変でしたけどね。浅川さんが言わない方がいいですよ。それなんか今なんかダメですよ。それハッチの発言でしょ。それを言われたって怒ってんの。私が言うわ、私が言ったの。あれこれ以上綺麗になる必要ないよっての。自然でいいんだよ、恵美さん綺麗だよっつっちゃったの。人間というのは二十歳は二十歳のようにして、
30は30、40は40、私なんかこのくらいになってるとやっぱり38で綺麗でしょ、あんた。こっちと比べたらこっちなんかほくろだらけで取ってもらえないよ、それこそ。マリアクリニックで、マリアクリニックで取ってもらえないよね。でもこれはもう浅香さんの予想では、これ見通しとしてはサッチーソーダどういう形で終わりを迎えると思いますか。これはね、最初からね、はっきり言った話ね、簡単だったのよ。ノブさん、まあ監督がさ、セシモンタも友達だったけど、一回しか会ったことはないなんて言ったけど、まあそれはそれにして、まあね、まあいろんなこともあるんだろうけど、まあともかくここの野球が終わるまで、そしたらまた一緒に飯でも食ってどうだろうと、これで終わりだったの。皆さんどうも一つよろしくって言えばこれで終わりだった。でももうね、そういうふうにいかないですね。ここまで行っちゃったら、あんた社会現象になっちゃった。私全然関係ないのよ今。本当浅香さんなしでもう話は動いてるからね。私関係ないのよね。そうだよね。そんなんだ、醜いとかそんなこと言うわけないでしょ。私が言ったんじゃありませんよ。間違わないでよ、私が言ったって。間違ってません。そっちだよ。やたら言葉にもうあれだ、慎重になってるからね。私もね、本当にもう次期総理になろうと。さて、まあね、結局見通しは立ちませんけどね。でもこのまま阪神タイガースがじりじり下がってくると、もっともっと多分ね、大台風になると思うんですよ。そうですね、多分すごいと思うんですよ。阪神が優勝しちゃうとみんなちょっと気を使いますけどね。そうなりませんね。それはね、優勝は難しそうな感じもしますけどね。さて、オーストラリアでのロケの真っ最中なんですよね。でこれ今冬なんですか、オーストラリアね。いや私驚いちゃった。寒いったって思うんだよ。私は騙されて連れてった。今マネージャーに怒ったよ。ちょっと何考えてんの、7度ですよ。7度なの。それでね、私のことね、浅香さんちょっと海が好きでしょって、泳いでくれって。ちょっと泳いでて、それもだね、水上アクロバットスキーって。水着、サッチも水着ひどいじゃん。あれじゃないのよね。どういうの。そうしたらね、セットスーツみたいなやつ。そうそうそう。そうしたらね、これを履いてね、そしたら、どういう狙いなんだろう。だからそれをね、向こうでショーがあるでしょ、あれに対抗して出るって、ちょっとやめてよって言ったの。そうしたら、私そんな約束だったらないって言った。そしたら朝方格好だけちょっとった格好だけちょっと飛び込んでください。ポンと突き飛ばされて、海ですよ。7度、7度の海、海ちょっとね、海がね、14度ぐらいでしょうね、いくらなの。そうするとね、私ね、血圧上がっちゃってんでしょ、薬飲んで、なんか高脂肪になるよ。そこまでしてやることなかったの。ないよね。そういうこと待っちゃいますよ、本当注意しないと。断れないんですか、それは。いやだって格好だけとかこう やりました、私もプロだから。そうしたらね、バーッと入ったら海、波がこう来ちゃったの。やったことないんでしょ、だって。やったことありませんよ。ほいで手掴んだらね、手ねじっちゃってね。それはだっていきなりはできないよ。それやったんだよ。そうしたらね、私が足がね、今見せたくないけど見てください。あ、本当だ。なんか巻いてる。ふくらはぎの上にね、帰ってきてね、注射打ってもらって。バンジージャンプもやらされそうになったの、これ今メモが届いてるけど。そうですよ。それでね、悔しいじゃないの。マネージャーは、どこ行ったの今、逃げてるんですか。浅香さんのこと何だと思ってるんですか。そうしたらね、本当に私のこと目隠ししたわけ。どうぞ上がってくれ。体当たりタレントみたいなあれですね。で、そしたらね、私ね、罰ゲームじゃねえんだからね。そうしたら上がってくださいって言ったらね、じーっと上がったから。ちょっともしよくさ、成人式かなんかで上から落とすね、あれじゃないのって言ったの。ぐーっと上がって、やめてよやめてよって言ったの。帰るわよって言って、それで下ろしてもらったのよ。私は罰ゲームの代わりに。でこれ何やんですか、このオーストラリア行って。今回また今度はあれですよ、イルカと泳ぐのよ。いろいろ待って、それいつ見られるんですか。それはね、来月のね、まあなんか17日なんか10日とか、そこらなんですよ。まだイルカと泳ぐんですか。これは私は夢、夢、ご幼少の自分から。あ、イルカはいいやね。でもね、それはやりたいことなんだ。イルカは賢いって言いますから。だけどね、あんな海の中私は放り込んだりね、罰ゲームじゃないけどさ、あんたすごい話だね。驚いちゃった。私本当、無事に帰ってきてください。そしたら保険がね、1億入ってるからいいでしょって。バカにしてない。1億じゃん、か死んじゃバカバカしいじゃないの。いらねえなっつってんだ。冗談じゃないよ、バカ言うんじゃねえよ。このコーナーが終わりとかで、ポンポ帰って、今度はドアが開いた瞬間にカメラが回り始めますので。ということで、じゃあこの後一つまた、これで終わり。いや、すいませんね、でも時間だから、また来てください。だからオーストラリア帰ってきたら、帰ってきたら、またもう一回帰ってきたら、ね、ちょっとまたお願いします。ということで、浅香光代さんでございます。これで終わり。今日は寄せ書きもね、多分書かれないと思いますけどね。そう、これで終わりっていうのが立ち上がってる浅香さんも。サインお願いできます。サイン、はい、はい、してからね。寄せ書きから。はい、ということで、浅香光代さんでございました。ありがとうございました。大変なさいみたいな。あ、怒ってる。ビジネススーツを
タキシードに着替える夜もある。だからナディア、行き先も走るシーンも選ばない、いろんな自分に変身ナディア。サイズアップしたタイヤとオーバーフェンダーのタイプ SU 新登場、ミラブル D が税別216万8000円。詳しくはお近くのカローラ店へ。医食同源、食は健康の源だりと言いますよね。武蔵野食品の調理済み健康管理食なら直接あなたのお宅までお届けします。糖尿病や腎臓でお悩みの方に優しいサポート食です。電話 0120-016113 武蔵野食品まで。ありがとうございます。エステート白馬でございます。住み替え輸入住宅はお近くの白馬へ。足元の芸術スタンプクリートも取り扱っております。お問い合わせは0120-8入れ白馬。家を建てるならサッシやドアは何色かしら。オータムブラウン、いかがです。壁の色といい感じです。オータムブラウン、こんな色欲しかった。21世紀の新しい窓の色、オータムブラウン、トステムから好評発売中。もう浅草を囲んでカメラとライトがおしくらまんじゅうしてますよね。ね、節約してますから電気薄暗いんですけどね。もうねすごいですよこれ。日陰なくなっちゃいましたね。やっぱり危ない、テルミの小部屋。車が未来になっていくトヨタ自動車、健康宅配便の武蔵野食品、住まいのパートナーエステート白馬がお送りしました。意味がよくわかんないまんまあの言葉を使ってしまいました。電話お待ちしています。東京03-3359-1134です。ドライバーの皆さん、 B プラスがお送りする文化放送の交通情報です。警視庁から日野さんお願いします。はい、お伝えします。首都高速は全体的には交通量は少なめです。環状線に向かって3号駒沢、5号は午後9時からの渋滞で、通過にはどちらも20分くらいかかっています。一般道で混み合っているのは靖国通りが九段下から両国橋に向かっての東行き、昭和通りは上野から江戸橋に向かって南行き、内堀通りは気象庁前から岩井田橋に向かって外回り、明治通りは新宿から池袋に向かって外回り、中山道は中宿から志村坂下に向かっての下り方向です。警視庁からお伝えしました。はい、日野さんでした。赤羽駅南口から市内、北本通りを赤羽南2丁目の交差点を左に、大きな煙突を、清掃工場の大きな煙突が見えてくる。北運動公園の先の小さなお店、北運動公園の手前、カーナビつけたいんですけど、あ、 B プラス03-3903-7178。一本の木になりたいのです。地域にしっかり根を下ろし、豊かに伸ばした枝葉の木陰で人々が気持ちよく暮らせる、そんな木に。地域密着の家まちづくり、ポラスグループの中央住宅です。武蔵野村で乗り物に乗りました。観覧車とサイクルコースターと、なんだっけ、いっぱい。今夜の日曜はソレイケアンパンマンのショーを開催します。東北自動車道加須インターから車で20分、武蔵野村。はい、もしもし。もしもし、元気か。いろいろ心配かけたな。お前元気になったの。やっぱり元気が一番やで。それがな、うちの会社に来てる住み生の人な、めっちゃめちゃ元気やね。ほんでな、いつもニコニコ明るいね。なんか知らん間に俺も元気の風移されたみたいやな。ああ、住み生の人か。あの人よう頑張ってんな。元気印の俺もな、ちょっと弱りかけてきたとこや。ちょうどええわ、その風俺にも分けてえな。住友生命はいつも元気の風を送ります。住友生命。最近プロポリスって何、ロイヤルゼリーって何ってよく聞きますね。プロポリスロイヤルゼリーはミツバチからの贈り物、体に嬉しい健康補助食品。プロポリスロイヤルゼリーのお問い合わせはフリーダイヤル 0120-25-0038 熊谷の武州養蜂園まで。
吉田テルミのやる気満々。文化放送ハラハラ最先端情報、ラッキーセブンビーンズボスセブンの提供でお送りします。俺が銃数える間に逃げられれば命だけは助けてやる。5、6、7、7、ボスセブン。7つの漫画トレンドを変える、ラッキーセブンビーンズボスセブン新登場。缶コーヒーのボス、サントリーから。さあ、それじゃあ今日もお届けしましょう、ハラハラ最先端情報。ボスボーイは飯塚修くんです。今日もお世話になります。こんにちは。この間でも松井選手のご苦労さんだったね。あ、ちょっといただけない全然なんかインタビューになってしまいましたね。普通のだったね。ちょっといろいろ規制が多かったの。いろんな規制がありまして、あのね、広報のおじさんにね、怯えながら撮ったらしいですよ、うん、その前にだいぶちょっと打たれてしまいましたね。あ、そうなの。はい、まあ、今日のテーマ、スナイマくんに負けないこと、うん、あ、そうだろうな、うん。おいで。で、今日用意いたしましたのは、なんだそれ。私が丸刈りになろうというわけじゃないんですが、うん、エアーバリカンカルカルというものを用意しました。エアーバリカン、まあ、普通のバリカンと違うところはですね、うん、これ掃除機に直結されておりまして、うん、あ、バリカンのケツが掃除機の方にくっついてんだ。そうなんですよ、あのホースに。ですから、あの掃除機の吸引力でバリカンをカーッと動かして、さらには刈り取った髪の毛がそのまんま掃除機に入ってくる。散らからないの？動くのも、その何、その吸い込む力で動くの、ガーッという。いや本当ですよ、掃除機の吸引力でそのまんま。やってよ。ぜひ今日はテレミさんにですね。ダメだよ。テレミさんを狩るの？違います。テレミさんにやっていただきたいなと。うん、どこやんの？床屋さん、テレミさん。どこやっていいの？実験台は当然私と。お前本当にやっていいのかよ。いや、もちろん軽くですよ。いや、軽く。全面的に信頼しておりますので。水垣の人に移動してます。ぜひ床屋さん、テレミさんにですね。でも、テレミさんって、いや、容赦がないわよ。大丈夫？いや、ちょっと大丈夫です。信じております。軽く今、はい、今後頭部に当てがってます。何怯えてんだよ。何をやっていますでしょうか。何をやってますでしょうか。ちょっと痛かったんですが、はい、もうこのぐらいで、てっぺんに、おまたさん、てっぺんに穴が開きます。そんなことすると、お前ハゲっぽいところ余計ある。終了。ですね、まあ、本日用意いたしました、こちらのバリカンカルカル、替え刃の種類は丸刈り用とすき刈り用、そして長さ調節用の3種類がありまして、まあ、刃先も3ミリから12ミリまでの設定が可能となっております。ということで、掃除機のホースにつないで、その吸引力を動力源にして、刈り刃を動かして、買った毛髪はそのまんま掃除機に吸い込ませるエアバリカン吸引カルカル、お値段は11,800円。詳しいお問い合わせは0566-764018、0566-764018、トンチ工房様までどうぞお願いいたします。これね、薄くなってるところはね、ハゲっぽくなっちゃった。でも大丈夫ですよね。500円のハゲぐらいになってる。若ハゲくん、さようなら。本当ですか。それでは私のシルクハットにご注目ください。5、6、7、7、ボス7。7つの豆がブレンドを変える、ラッキーセブンビーンズボスセブン新登場。缶コーヒーのボス、サントリーから。オープンチャンピオンダウン、5、6、7、7、ボスセブン。7つの豆がブレンドを変える、ラッキーセブンビーンズボスセブン新登場。缶コーヒーのボス、サントリーから。ハラハラ最先端情報、ラッキーセブンビーンズボスセブンの提供でお送りしました。いらっしゃい、いらっしゃい、浅草ソース焼きそばだよ、うまいよ。あっと、そこのお嬢ちゃん、一口食べてみな。サクサクっとした揚げ玉に唐辛子入りの甘辛ソース、たまんねえな。ニュータッチ浅草ソース焼きそば、これぞ下町の味。うまいヌードルニュータッチ。信州桔梗ヶ原の手作りシナノワインが、イギリスの国際ワインスピリッツ協議会とリュブリアナの国際ワイン審査会に入賞しました。家づくりは家族にとっての大仕事。新しい鳩閣、信用建設にお任せです。千代田線沿線の快適な住まいをあなたに。北松戸駅前総合建設業、信用第一。信用建設。
見てよ、あのお墓、花水木の彫刻だわ。いろんな形のお墓が増えてるからね。私たちのお墓も思い出に残る形がいいわね。ご相談ください。思い出の形、お墓にします。所沢墓石の二神屋です。墓石の二神屋。日本火災の救急速報。東京消防庁から石村さん、お願いします。はい。12時20分ごろ、大田区蒲田4丁目カンパチ通りで乗用車2台が接触。34歳男性ドライバーが首に痛みを訴え、山谷救急隊に運ばれました。東京都内、今日これまでに交通事故のため救急車で病院に収容された方82人です。生活もそれぞれならリスクもそれぞれ。日本火災はあなたのリスクに合わせた保険をご用意します。あなたにはあなたの日本火災、日本火災がお送りしました。以上、東京消防庁から石村でした。携帯電話の5万円がお送りする文化放送ニュースです。報道部から竹内さん、お願いします。はい、お伝えします。まず今入ってきたニュースです。訃報です。文化放送ホームランナイターの解説などでもおなじみのプロ野球元読売ジャイアンツのピッチャーだった別所武彦さんが今日午前7時35分心不全のため亡くなりました。76歳でした。別所武彦さんが今朝亡くなりました。次に、民主党の安全保障基本問題調査会の幹事会が今日午前開かれ、日本有事の際の対応を規定した緊急事態法制の早急な整備を求めるなど、近い将来の政敵担当を視野に入れた安全保障基本政策を正式に決定しました。基本政策は日米安保条約を安保政策の最も重要な柱と位置づける一方、事前協議制度の明確化など日本政府が自ら判断して行動する主体性のある日米同盟関係の確立を目指しています。緊急事態法制では自衛隊の活動の明確なルール作りと国民の基本的人権などを保障するための法整備の検討を提起しています。また正式な国連軍が編成されたり、アジア太平洋地域の集団安全保障体制が確立されたりした場合は将来は参加すべきだとしましたが、今の憲法で可能かどうか論議の余地があると現段階での参加には否定的な見解を表明しています。おしまいに、埼玉県和光市の理化学研究所で起きたアジ化ナトリウム混入事件で、埼玉県警察本部は今日、被害を受けた研究員がいた機能分子細胞内情報研究室の現場検証をしています。また関係者から当時の状況などについて事情を聞くとともに、アジ化ナトリウムの保管状況などについて調べを進めています。これまでの調べによりますと、研究室には研究員やアルバイトら30人ほどが出入りしていて、ポットの湯は亡くなったのに気づいた人が水を継ぎ足すことになっていました。研究所ではアジ化ナトリウムを防腐剤などに使用していて、複数の場所に保管していました。研究所によりますと、研究は10人ほどを単位として同じテーマを担当するチームを編成していますが、アジ化ナトリウムを必要とするチームではリーダーが保管場所の鍵を管理しているということです。以上、報道部から竹内がお伝えしました。ありがとうございました。やっぱとか言ったら携帯買わねえとなんねえべ。でもな、どこの店行ったらいいかわかんねえし。あ、そうだ、携帯つったら5万円。んじゃ5万円行ってみんべ。携帯電話のことならフリーダイヤル 0120-02-5586、 レッツゴーゴーハロー、レッツゴーゴーハローまで。5万円。カラオケ747グループが送る天気予報に参りましょう。気象協会から飯島さん、お願いします。はい、お伝えします。関東地方、南西の風が強く吹いています。東京では12時前に 23.8 メートルの突風が吹きました。今日いっぱい風が強く吹きますので、どうぞご注意ください。それから今日日中は不安定な天気でかなり蒸し暑くなります。日中は薄日が差したり雨が降ったりと変わりやすい天気で、夜には各地雨が降り出してきます。明日は傘が手放せない天気となるでしょう。そして明日は今日ほどではありませんが、蒸し暑さの方も続く見込みです。以上、日本気象協会からお伝えしました。はい、飯島さんでした。カラオケルーム747、スタンバイ、スイー、人の歌を聴け、トゥー、節を回せ、ワン、必要以上にイチャイチャするな。カラオケルーム747、ゴー。面白カラオケ発信基地、カラオケルーム747。
記者会見まだ続いてますけどね、浅川さんは生死一行と、生きること死ぬことね、一行書いてくれました、はい、ご婚礼家具お買い得の大チャンス、大川家具ではただいま全店でブライダルフェアを開催中、お二人でご来店ください。決まった、ナイスシュートだ、もりもり漬け、ニンニクが違う、味が違う、秋山食品のニンニクもりもり漬け、安さに挑戦2期の菓子、上のアメ横2期の菓子、2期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 の菓子、はい、ヘンミミリのアデランステレフォンヘアチェックです。テレフォンヘアチェックに電話した、普通の方は2を、カサカサしている方は3をプッシュしてね、番号をプッシュすればいいんだ、あなたにお答えいただいたテレフォンヘアチェックの内容からコンピューターの判定によりあなたの髪の状態に、もう結果がわかるのか、エミリのテレフォンヘアチェック24時間フリーダイヤル 0120-02-1960、 主任どこに電話してんのかしら、さあ、エミリのテレフォンヘアチェック 0120-02-1960 0120-02-1960、 母さん、この未来ってトウモロコシすっごく美味しいね、甘くてフルーツみたいだよ、それね、埼玉県の県北 JA 半沢で作ってるの、味が来るって書いて未来っていうのよ、うん、味が来るか、来てる来てる、スイートコーン未来は今が旬、埼玉県県北の JA 半沢未来、お近くのお店でぜひどうぞ。今年一番搾りのお中元はすごいですよ、出来たて直送一番搾りがお中元を送った人にももらった人にも当たる嬉しいプレゼントがついています、工場から冷え冷えのまんま届くんですよ、あー冷てー、お中元は一番搾り、詳しくは店頭で。コーヒーにスジャータ、スジャータが2時をお知らせします。電話とファックスのテーマを軽くおさらいしておきます。よく召し上がりますね。いや、元々の差し入れはやっぱ雷おこしをね、はい、いただかないとね、浅草ゴロゴロ会館ですよ、差し入れは必ずね頬張りますもんね、お前はそうじゃん、いやそうですけど、でもテレミさん私の3倍いただきますもんね、何言ってんの、人聞きの悪いことまた言っちゃって人聞きは悪いけど本当のことですよ、殴り込むよ本当にでんあでんでん意味がよくわかんないまんまあの言葉を使ってしまいました、はい、電話番号は東京 03-3359-1134、うん、3359-1134、ファックスの番号は東京 03-5269-1138、 5269-1138、うん、放送で採用になった方にはヤルマングッズを一つお送りします。今終わったところだね、そう文化放送も張り切っちゃってね、広報の 人間とかもうわざわざ浅香さんが喋ってる後ろにもうチャッタ君のポスターいっぱい貼っちゃって、明日も、そうなんですよ、もうテレビの画面にチャッタ君がうるさい、どうもありがとうございました、記者会見終わられたみたいでね、どうもありがとうございました、お気をつけていってらしてください、じゃあオーストラリアの方にこれから行かれるということでね、はい、バンジージャンプはもうしない方がいいですよ、しないよ、するわけがないだろでもでも浅香さんのスタッフもひどいですよね、目隠ししてバンジージャンプに連れてくなんてね、死になさいって言ってるようなもんだもん、血圧でも血圧もね少し高くてらっしゃるのに考えられない、なんかブッキングだよね、うん、それそう、もうあのスーッとですねライトが消えまして、もうなんかね文化放送ね、停電のように暗くなってしまった、はい、いつも通りの暗さに戻りましたもう停電みたい何社お見えになったんでしょうかね、後で発表しましょうね、相当怒られてるよ、うん、これね、トヨタハッピーナビゲート洋館マンが行く、車が未来になっていくトヨタ自動車がお送りします。ステアリングを握った瞬間、遊び心が目を覚ます、誕生ニューランドクルーザープラトコ、そして特別仕様車 TX リミテッドもデビュー、トヨタ店、リスタ店から。車が未来になっていく。さて、お天気はね、なんか風結構強くてね、なんか曇り空なんですけどね、でも今日風がなかったらね、たまんないやね、ないですよ、 27.6 度ありますからね、湿度が 66%。 さあ、スペシャルウィークあと残すところですか、今日表に行ってるのはこの女でございますね、呼んでみましょう、沼尾ひろこ、しやー、こんにちは、今こんばんはの方になりそうになってなかった、今違います、こんど、あ、こんどって言おうとしたの、はい、変なやつどんなことそれ、
すいません。いやいや、まあ、スタジオにはねコンちゃんはいるけど、うんうん、コンちゃんいるよ、うん、はい、はい、え頭が爆発してるけど、あのさ、うん、はい、なんだその挙動不審な返事の仕方は。いやそんなことない。ほら布尾さんも、はい、土曜日はね、はい、とか言いながら、ね、あのね浅香さんのこととか話題にするんですよね。あ、やってるな。そうなんですよ、うん、私君はどう思ってんのこのサッチー騒動に関してはどんな意見なの。え、先週も聞いたらしいんだけど、俺はそう聞きましたよ、で、うん、それで先週のヌッチだったからねごめんの同じ質問しちゃって。いやまた事態は変わってんだから、うん、うん、でもやっぱり上位、いや、何今女王って女王って言っただけで女王っつうのはよく分かんないですね。あのだから普通とあの普通の常識があるのは芸能人だろうと、うん、何だろうと誰にだって要求されることだ。そうそうそう、それの言葉で分かっちゃうわね。はい、ありがとうございます。いやいやいや、それであの今日はお助けマンだからもちろんスペシャルウィークね。そうですよね。隠しマイクしてんでしょ。そうです。どんなとこにいんの。あのあの、お、車がって言いましたよね。だから今日さ、音がすごく短く君区切って喋ってない。お、お、そう、カチカチカチ。あの、お店が、お店がたくさんあるんですけれども、車の通りも激しいところなので、ね、結構あの、私、あの、なんボソボソ声なんだけれども、うん、頑張って喋ってるんですよ。ああ、そういうことなのね、うん、突然だけどさ、はい、沼尾はあの、どんな憧れの女性、素敵な女性っていうと誰。え、憧れていますと、うん、私よりうんと上なのかな。いや別に、あ、いや下だって憧れになったりするよ。今ね、すごく好きなのは、うん、松嶋菜々子さん。へえ、どこがいいの。え、あ、なんか可愛らしいじゃないですか、うん、あの色っぽいよね。谷村新司さんとかさ、あと誰だっけな、なんか素敵だとか言ってる人は全部いるけどさ、うん、あそう、松嶋菜々子ね、うん、はい、またじゃあ松嶋菜々子の髪型かなんかちょっと盗んだりするのかな、そのうち。いいですね。あ、うん、あそう。え、でもテレビさんですよね、松嶋菜々子さんの写真は、うん、美容によっては、うん、山田美穂子に似てる時があるって。ちょっとそれ、おい待っててくれよ、ちょっとそれで山田美穂子が喜ぶかもしれないから聞いてたら、うん、そんなことはどうでもいいんだけど、さて、あの俺はね憧れの女性、映像美女の一人はね、放送でもねもう何度も言ってんだけど、マリリン・モンローなんだよ。ね、ここであの今日はね、あの先週のヌッチーとは打って変わってね、マリリン・モンローになって、あの沼尾に買い物してほしいのよ。あ、ひねりなしなんですね。で、モンローの条件これから言うから夢の中で何喜んでんだよ。いや、夢の中でやっちゃったんですか。やったんだよ。で、やれそうでやれなくて、ああいい夢だったのにと思って、もうすごくまた寝たの。いや、続き見たい続き見たいと思ったら、その続きから見れたんだ本当に。でも沼尾さん、はい、国丸くんがさ、夢の中で犯しちゃったさ、藤木千穂ちゃんよりいいと思わない。あの夢の中で犯しちゃった藤木千穂ってすごすぎて何とも言えません。何とも言えないね。ノーコメントだね。まだマリリン・モンロー犯す方がいいですよね。あ、犯したわけじゃないんだよ、わかんだもん。まあ、何言ってんの。あのね、モンローの条件、はい、よく聞いてよ、はい、その1、返事はね、ワオ。え、ワオって言います。あの坂城美希さんのモノマネをする清水美智子さんも、ワオ坂城美希ですって言うけど、ワオはもともとはあのマリリン・モンローから来てるんだから。へ、ね、で、あの質問のおしまいにもね、ワオをつけると。ね、いらっしゃい、お買い物ですかなんて、ワオ、そうよね、このピーマン美味しいかしら、わお、うまい、ね、そういう感じ。質問の時は後につけるんですね、うん、そうそうそう、うん、でね、買い物中ね、あ、その2、このモンローの条件、その2、いい、わおの次、買い物中ね、お店の人もしくは他のお客さんに、こんにちは、蒸し暑いですね、なんていう風にね、あの色っぽく、俺今色っぽくできなかったけど、色っぽく愛想を振りまきながら、最低5回は投げキス。いいなぁ、沼尾さんの投げキス聞きたい。こんにちは、色っぽく、うん、蒸し暑いです、うん、うん、ね、分かった。気持ち、なんか、ね、はい、佐野さん、まだあるんですか。佐野さん、何かにつけ自分の映画のタイトルに例えると、主な作品は多分沼を知らないと思うから、メモを渡されてると思うから、はいはい、見てね、さっきいただきました。僕好きなのはね、はい、そうね、ナイアガラとね、それから紳士は金髪がお好きとね、百万長者と結婚する方法と、七年目の脇かな。私7年目の浮気が一番好きですね。ああそう、あの地下鉄のシーンはそうですよね。そうそうそう、あの、ね、こう通気口から、ね、うん、風が上がってきて、あれでディマジオが怒っちゃったって言ってたろ。ああ、ね、その4、ね、条件その4、モンローはね、感激屋さんなのよ、うん、
もう何でも感激しちゃう、はい、だからチンベルが鳴ったらね、そのあたりにあるものやたらに感激して、うん、ハスキーボイスでハッピーバースデーを歌うと、ね、ハッピーバースデープレジデントで、ね、ディアプレジデント、あのケネディ大統領の ねパーティーで、ね、だからあら、このトマトすごく美味しそうだわ、感激、ハッピーバースデートマト、ハッピーバースデー、 もっとくねくねしながらトマトガオね、そういう感じ、チンベル鳴ったらね、分かった、楽しみだな、ね、とにかくね、俺とかラジオ聞いてるモンローワンが大喜びするようにね、もう頑張ってね、あと全体的に甘ったるい雰囲気、スイート、スイート、もうスイートです、うん、ね、それをあの醸し出すのも忘れないようにしてよ、もう布尾さん、今日 100万人の男性がですね、もう歩くときはモンローウォークだよ、うん、そう、鉄は多少踏んなきゃダメだよ、うん、分かった、あの体の一部が変形するように頑張ってね、できることならあの金髪のね、カツラも用意したかったね、今日はね、じゃあ行ってみようかな、マリリン・モンローでお買い物用意高こんなの初めてかもしれない、いいね、いや、沼尾の色気あるよ、結構なんかでも簡単に言うけど、私にはほど遠い、いやいや、結構あるって、でもこの八百屋さん、八百屋さんで、八百屋さん、まあ八百屋さんだろうな、あ、そうですね、うん、そうしようっと、あ、じゃあこれ、ここなんか美味しそう、カゴに持ちましたのでまだお店の人が相手にしてくれてないから。